どっちに行くんだ？ちょっと地図を見ます。なんか放置してたら敵が来たな。クルス、あ、右側の方だな。合ってる合ってる。ゲームの中にこう全体の地図がですね、もう一応入ってるんで、それを見ながらちょっと今やってます。こういうなんか地図いいですね。なんかロープレしてるなっていう感じがするんで。あ、セーブしとかねえとな。セーブ、これか、上書き。こんなとこに、お、生きとったんか、ライアス。あ、ライアスじゃないんだ。ライスの兄。はあ、なるほど。ルディアから南西、ルディアから南西のところ、ベルガという鉱山の町。あ、地図に載ってるね。ここに悪大の魚と人たちが大勢囚われております。彼らを助け出し、私たちの仲間にすれば悪大なんか一ひねりにしてやれますよ。ほう、ベルガの司令官と戦うにはレベルが低すぎます。最低でもレベル8は必要です。あ、明日からは戦いの経験を積み、己の力を高めなければなりません。今日はもうお休みください。レベル8か。やる気になってきたぜ。あんな女の子にそこまで言われちゃうな。なんかいる。あー、お、早っ。こりゃ、おっと、捕まえられないんですけど。買いたい。高っ。ちょっと負けてくんねえかな。めちゃくちゃ高いじゃん。くそ、結構えげつない商売しやがるな。後ろには誰でも入れてくれましたよ。ほうほう、ってことは城に入れるってことか。
君の旦那さん僕が連れてこよう。よーリラン、王子様を連れてきたって聞いたがそこにいる子か。リラン、何者だこいつは。ローという遊び人です。あまり関わり合いにならない方が。何ごちゃごちゃ言ってんだ。ところで王子様よ、自慢じゃねえが俺はレベル7で結構いい呪文が使えるんだぜ。まあその程度のレベルじゃお話にならねえな。連れてレベル6になってから来な。相談に乗ってやってもいいぜ。なんてこった、レベル6。そうか、じゃあここら辺でレベル6になるまで頑張るか。さて、最後は4つぐらい来るのがいいね。4ポイント。あー、レベル6まで結構時間かかるな。レベル上げにしてもしょうがないんで、ここはちょっとカットしようかな。わっ、これは大変だぞ、レベル上げるな。お、やったでしょうか。
たった今、レベル6になりましたんで、ちょっとセーブをしてローに会いに行きます。え、そのつもりだったんだけどな。助けてくれるのか。すげえ。よし。済ましてもらおうか。よーし、回復した。さあ、ですね、まあ、ちょっとローを仲間にしたところで、今日はこの辺で終わりたいと思います。まだまだ続きますんで、よろしくお願いします。では、ありがとうございました。